朝のルーティン森林浴。よもぎを見てみましょうか。昨日はね、庭いじりはしてないんだけどね。広がってるね。片手しか使えないからね。カメラ持ってるから。綺麗な葉っぱをね、とにかくどんどん取っちゃうと。よし、こんなところでいいかな。人参もなんかいい、美味しそうな葉っぱが出てるね。今日は風がないね。焚き火やってもよかったな。あったかいしね、冷え込んでないんだよね。まあ特別今日は何もないかな。なんかね、面白いものがあるかなと思いながら、こういうふうにね、穴掘ったような感じになってるけど、猫かな。幼稚園のね、幼稚園じゃないか、小学校か。送ってったね、帰りのお母さん。あんまりね、関わらないようにしてるんだけどね、僕はね。他にはないかな、特別何かね。すっきりした。この犬巻死んだらもう完璧にすっきりしちゃうな、おい。まあいいんだけど。レモンバームをね、こっちへ移した。風でパタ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 新聞紙がうるさいんでね。といったところで今日の庭の味はよもぎ。まだね、朝日が差し込んできていない。今日も庭が気持ちいい。